日は豚汁を作りたいと思います。これはもうなんかできてるやつね。これに味噌とかして作るだけ。こんぐらいかな。あ、やべ、豚肉入れてねえな。豚肉だ。よし、豚肉入った。オッケー。しばらく煮込みます。よし。今日はですね、ご飯を炊いて、豚汁を作って、で今日は焼肉をやろうと思います。これが、家で漬けてきたホルモン。これが鶏肉、なんだ、手羽先じゃねえな、ちょっとわかんないけど、鶏肉。もう一つがはい、カルビ、牛カルビです。3種類お肉を持ってきたので、これを焼いてご飯と豚汁、それが今日の献立です。とりあえずちょっとビールで乾杯したいと思います。グランドキリンホワイト、これでいきたいと思います。じゃあ乾杯。うめえ。うまいっすね。このままいっちゃう。よいしょよいしょ。ほら、ネギ、多分ご飯炊けました。よいしょ。どうかな。あ、いい感じですね。じゃあご飯も一緒にいただきたいと思います。美味しいです。いただきます。うまいね。
昨日は夜中から結構雨降ってましたね。この辺はもう水浸しですね。だいぶ荷物はこっちの手前に避けといたんで荷物は無事ですけど、結構びちゃびちゃですね。くっついちゃってるな。よいしょ。よし、じゃあいただきます。ああ、うん、うまいね。